いつも動画ご覧いただきありがとうございます。今日はね、コンディション維持ということで、とりあえずエンジンかけてます。そんな感じで、ゼファー400回とゼファー7半とそれと CB400 フォア、クーレイオン気筒で、ショート缶つけてます。皆さん、ただ維持管理でエンジンかけるだけなんですけど、一緒に、エンジンサウンドをご覧ください。エンジンかけます。
こんな感じでいかがでしたでしょうか。まあこんな感じで、とりあえず、よそに行かないときは、まあ、定期的にエンジンかけて、まあエンジンのコンディション維持っていうか、やっぱりあのキャブ車なんでエンジンかけてやらんかったらちょっと調子悪くなったりするので、たまに、燃料回してやってます。そんな感じで今日はあの空冷4気筒3台めちゃくちゃ調子がいいです。それでまたあのいいサウンド奏でていただいて、いただいてっていうか、まあいいサウンドって、まあ私にとっていいサウンドなんですけど、まあ癒されました。こんな感じでいかがでしたでしょうか。ただエンジンかけるだけの動画なんですけど、最後までお付き合いいただき本当にありがとうございます。このような動画ですけど、またあのサニトラとかあの GTK コペンとか NSX とか車の方はあと86とかまあメンテナンス動画とか走る動画とか作っていきますので、よろしければこれからもお付き合いの方よろしくお願いいたします。それとかチャンネル登録めちゃくちゃ嬉しいのでよろしくお願いします。それといいね高評価大好きです、お願いいたします。こんな感じで、56歳のチャンガレージライフ毎日楽しんでます。それで、毎日アップするようにしてますので、また今後ともよろしくお願いいたします。こんな感じでまた次の動画でお会いできれば幸いです。今日はどうも最後までありがとうございました。さようなら。おーす。